顔が見えない本当の理由。デンジの記憶でパワーとアキの顔が見えなかったのはなんでだと思う？その方が哀愁漂う感じになるから？それともデンジの記憶には顔がはっきりと残ってないから？もしくは何かの伏線？個人的には何かの伏線であってほしいと今でも思ってるんだよね。顔だけじゃなく名前も出さないってなんか意味ある感じしない？ナユタもレゼも顔は映ってなかったし。まあでも急にゲロ吐く異常事態の中で思い出した人たちががっつり満面の笑みで出てくる回想シーンはちょっと違うよなとも思うから、やっぱりそういう演出なんだろうな。たつき先生がいろんなとこに伏線はあるみたいな話してたから一つ一つ期待しちゃうんですよ。顔が映らなかったのは伏線？演出？デンジが顔を覚えてない？どれだと思う？